そばに投げられなくてごめんね。こんなことになるなら写真なんて一枚も撮らなきゃよかったな。
リーダーのコピーです。よろしくお願いします。すいません、ドラムの開始にドラムの音がでもいいですか。見ての通りかっこいいバンドなので、あと2曲楽しんでいってください。よろしくお願いします。全部早かったからちょっと息をつく間もなく来てしまったんですけど、そうですね、なんか、まあ、リーダはなんか本家のバンドはなんか全然売れてないんですけど、今なんか私は2年ぐらいずっと好きで、今度ライブも行くんですけど、あのなんか何やろ、まあ、めっちゃ広くみんなに伝わるっていうよりかは、すごく一人一人に刺さる曲が多いのかなと思ってて、それが好きなところです。で、次の曲は、話をしようっていう曲なんですけど、ちょっと最後に来てしっとり系で終わるんですけど、最後あのケントがかっこいいギターソロを弾いてくれるので、それまでちょっと頑張って聴いてください。
最後聞きます。